もしもし、こうかもしもし。おう、レオナの方、食べて美味しいよ。ご飯ね。で、レオナの大でしょ。ほら、ないよね。こんにちは。食べないの？あそこのさ、ここのとこあったけど、ねえよ。はい。かわいいねよね。じゃねえよ。お風呂入ってないの？おう。背中行こう。背中チュー。背中チューって。はい、寝るよ。美味しいよ、これ。はい。ちょっとよかった。ね、面白いね、レオ。食べないの？おう。そうなんだ。何その？お昼する？お昼する？